さあ、続いては秋ダンススタジオの皆さんです。ご準備お願いします。秋ダンススタジオです。今回は大きく成長した子どもたちだけで踊ります。見どころはパワフルなダンスとチームの息の合ったフォーメーション。どうぞ応援してくださいとのこと。元気よく踊っていただきましょう。それでは秋ダンススタジオの皆さん、お願いします。
りがとうございました。秋ダンススタジオの皆さんでした。ミモカ会場ステージの様子は四国のケーブルテレビ各局で現在生放送中です。